大家好，我是小兵。俺发小买了一个球框啊，买了个球框，俺今天过来，俺你来俺来打打球。一会儿我给大家表演两段哈。ない君の視線に酔いしれ恋をしているようで踊らされてるような高鳴る鼓動にもう嘘はつけないいつになれば変わるこのもどかしい友情届けたい確かめたいI take you away君